マスクド X だ。苫小牧で大きいサバを釣ったから焼いて食べることにしたのだ。サバが暴れるから糸が切られてしまった。はっはっはっは。4号の針で大きいチカを釣ることもできた。早速調理だ。焼いて塩をかけて食う。ダイナミックでシンプルなのが一番である。大きさは35センチ以上はあっただろうな。美味しい場面をお裾分けである。はっはっはっは。チカは骨を取らずに食べることができる。これは美味しい。そしてサバ一人前にしては大きいのではないか。これもうまい。また次回をお楽しみに。